さんこんにちは。なにわ割烹のぼるの店主です。おせちにはなくてはならない、エビですね。こちらのエビも、皆さん想像がつくと思いますけど、炊いた時に、腰が曲がったような状態、あとひげが長い、こういうところから不老長寿、長生きの意味を込めて、エビをよく入れます。エビがあるのとないのでは、おせち料理自体の華やかさもまた全然変わってきますので、本当に昔ながらのシンプルなエビの炊き方を今からご紹介させていただきます。そうですね、エビは頭があった方が、言うと頭があった方が縁起もいいので、頭付きのまま今日は調理させていただきます。でまずそうですね、背わた取っていきたいと思います。エビの尻尾をぐっと曲げていただいて、関節と関節との間を、刺して貫通させます。で上にぐーっと上げていただくと、ちょっと細い背わた取れると思います。これを指で押さえて引っ張りますと取れます。で次に、背わたを取ったエビですね。こちらを、お湯の中に入れて、霜降りではないですけど、ちょっときつめの、下湯がきに近いかもしれませんね。ちょっとおせち料理に入れるので、お店でするときはもうさっとでいいと思うんですけど、ちょっとしっかりめに湯がきたいと思います。しっかりめに湯がかないと、甲殻類って血がね、目に見えないと思うんですけど、透明な血があるんですけども、それが時間を経つごとに黒く変わってきます。なので、ここでしっかりと下茹でしといてください。だいたい2分ぐらいですね。2分間しっかりと、湯がきましたので、氷水に落としていきます。車エビなんで湯がくだけでも綺麗な色に仕上がりますので、しっかりと尻尾も曲がってますし、今日は生きた車エビを使ってますので、そのままお湯に入れていただくだけで尻尾がぐいっと角地に結構綺麗に曲がってくれるんですけども、冷凍とかたまに使われる方もいらっしゃると思います。そういう時は尻尾のところとこのちょうど頭のところを串で刺してあげるとちょっとこういう形になりますので、こういう形を作ってこの串で刺した状態で湯がいてあげるっていうのもありです。しっかりと冷やしていただいて、これをおしぼりダスターの上に、引き上げていただきます。で、挟むようにちょっとぐーっと軽く押さえて水気を拭き取ってあげてください。次に水気を、しっかりと切ったエビを、次にはお出汁ですね。合わせ出汁なんですけども、お出汁、お酒、薄口醤油、みりん、お塩で味を整えたものです。おせち料理は日持ちをするっていう意味もあって、味付けの濃いものとかあまりお出汁は使わないです。ほとんどお酒で炊くようなイメージで、ちょっと合わせ出汁を作っていただいて、でしっかりと沸かして、アルコールを飛ばしてください。でアルコールが、飛び切ったところで、エビを入れていただきます。エビを入れていただくと1回ちょっと沸騰が抑えられます。ちょっと花が、周りにふとふととなっている状態をキープするような感じで、あまり沸かしすぎず、含ませるように、2、3分炊いてください。あまり強火で炊いてしまうとエビってすごく身が硬くなってしまいますので、ちょっとゆっくりと炊いてあげてください。含ませるように頭と一緒に、殻と一緒に炊いてあげると普段のエビよりもすごく味が濃いいいお出汁ができますので、もしあれでしたらこの残ったお出汁ですね、こういったお出汁も捨てずに、何かに活用してください。例えばそうめん、うどん、そういったお出汁の一部に使っていただいても美味しいです。ただちょっと味が濃いのでお味噌汁とかにはちょっと向かないとは思いますけども、鍋のスープに使っていただいたりとか、おでんの合わせだしに使っていただくとかでも全然大丈夫です。もう本当おせち料理のお出汁って濃いめに味付けして、食材を引き上げて
でその後お出汁ってもう捨てる方が多いんですけど、そういうお出汁を結構合わせていろんなものに活用していただくと、食材のお出汁の無駄にはつながらずに、逆により一層美味しいお料理もできると思いますので、そういう工夫を、していただけたら面白いかなと思います。で、2本ほど炊きましたので、こちらを、一度急冷してください。で、この状態でまたしっかりと冷まして、また1日置いていただくと味もしっかりと、含んで、美味しいエビが炊き上がると思います。田作りですね、ごまめとも言いますけども、田作りをちょっとうちのやり方で、ご説明させていただきたいと思います。田作りってそのままの漢字で書く通りに田んぼを作る、昔はこれが稲作には必要な栄養の一つだったらしいです。でそこから五穀豊穣とか、豊作とかそういう意味があって、おせちでお祝い事の一つとして入れられるようになったものだそうです。でこれちょっと、今乾燥、されているものなんですけども、これをもっとパリッという食感を出すために、フライパンで、じっくり乾燥させていきたいと思います。フライパン軽く熱して、なるべく、弱火ですね。弱火でじっくりと、強火にしちゃうと、じっくり炒めたいです。それなんでかって言いますと、高温で炒めると苦味が強く出ちゃいます。なのでゆっくり炒めていきたいと思います。でなるべくフライパンを面積いっぱいいっぱい使うようにして、広げてあげてください。でこの時にちょっと頻繁に振っちゃうとごまめ同士が擦れて粉がたくさん出てしまいますので、とかせっかく綺麗なごまめを使っている時に頭が外れちゃったりとかしますので、あまり振らない方がいいと思います。でそのために、こういうフライパン、なるべく広めに使ってあげて、なるべくこう全部まんべんなくフライパンの面積に合うように接着するように広げてあげてください。で、そうしている間に、横に、これごまめ、パリッとさした後に合わせる、シロップというかタレというか、これはお酒ですね。お酒をベースに濃い口醤油、砂糖、みりんなどが入っています。それを合わせたものですね。これを今からじっくりと密になるように煮詰めていきたいと思います。ごまめをフライパンでいる時の、仕上がりの目安なんですけども、こちら、何もごまめいる前の状態ですね。こちらちょっとふにゃーっとしてるの分かりますかね。ふにゃーっとちょっと曲げた後にパキッとなりましたけども、15分前後ぐらいですかね。軽く焦げないように、いったものです。じゃあいきますね。こんな感じです。でこちら、先ほどの合わせたごまめの調味料ですね。これ火にかけていきます。初めは強火でもいいと思うんですけども、なるべく大きな底の、広いお鍋をご用意してください。フライパンとかでも全然大丈夫です。すごく煮詰めていきますので、初め強火でも周りからどんどん焦げていきます。なので、ちょっと周りがふつふつっとしてきたらちょっと少しずつ弱火にして、またふつふつっとしてきたら弱火にしてっていうのを繰り返して、もう本当にすっごく煮詰めていきます。ただ焦げる寸前まで煮詰めていきますので、そこだけちょっと焦がさないように気をつけてください。これふつふつしてきたの分かりますかね。そうなると、周りからどんどん鍋打ちから焦げてきますので、少し弱火にします。でまた収まってきましたね。でもうこれの繰り返しです。また泡が大きくなってきたらまた鍋口から焦げてきますので、それを防ぐように、火を細かくしていきます。弱くしていきます。お酒の量を初めから減らしてやればいいじゃんっていう方もいらっしゃるんですけども、それはそれでいいんですけども、じっくりと作っていってあげると照りが出てきますので、僕はこういうやり方の方が、昔ながらのやり方なんですけども、こういうやり方の方が僕は好きなので、今回はこういうやり方で今沸かしている状態なんですけども、まだ大きな泡が
たくさんあります。これがどんどんちっちゃくなっていきます。ちっちゃくなっていけばなっていくほどどんどん煮詰まっていきます。で、煮詰まるっていうことは先ほど言いましたよね、焦げやすくなりますので、その辺の見極めがちょっと難しいところなんですけども、もしわからないときは、隣にちょっと水を置いていただいて、でスプーンで少しすくっていただきます。で、これ飴を作っている状態なので、水に入れてもらうと、今少し溶けましたよね。この状態でまだちょっと早いんです。これ入れた時にすぐ塊の状態で水の中で固まっていただく。固まるともう OK サイン。入れますね。垂らしますね。これ垂れたことによって小さな塊ができると、この状態ですね。水に溶けずにこの状態になるともう OK サインなので、鍋の中で、炊いてしまうと、せっかくなんていうかね、カラカラにパキッと折れるまで乾燥させたごまめがしなっとなってしまいますので、ここからちょっと時間の勝負ですね。入れます。で、さっと絡めます。この時も火から外してください。でも、まだしっかりと絡まってないですけども、すぐバットの上に上げてください。で、ここで、こうやって混ぜてあげれば結構絡んでいってくれますので、この状態で仕上がりです。